トラックから軽自動車まで、自動車整備工場、車検整備からエンジントラブル、伝達装置、伝送関連、エアコン修理まで、幅広く整備を行ってます。今回の修理は、半年前にベルトのイオンで交換、またベルトのイオンあり。やっぱり減っているプーリーを使用するとダメですね。今回はプーリーも交換します。こちらの方がクーラーアイドルプーリー。こちらが冷凍機アイドルプーリー。プーリーにベルトが食い込んでいますね。センターボルトを緩めて、アジャスターボルトを緩めてベルトを外す。
ここが減ってます。こちらは、冷凍機、ベルトプーリー。こちらの方が、結構減ってます。プレート、ワッシャー、プーリー、順番に取り付けていきます。間違えると、イオンが出たり、プーリーの損傷、ベルトの損傷になります。ベルトとプーリーの交換が終わりました。
ご視聴ありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録をお願いします。ありがとうございました。